長谷川の72分の1、ミグ23、フロッカー B の仮組みを行います。ミグ23、エリア88にもやられ役で出てましたね。そうそう、反政府軍の戦闘機として登場していた。反政府軍は旧ソ連製の軍用機を使っていたのでね。その他にはミグ17、ミグ19、ミグ21、ミグ27、フォージャーなどが出てましたね。そんな機体ですが、長谷川の72分の1の定番品からは外れている状況。ミグ27はまだ残っているみたいだけど。なるほどね。ところでミグ23ってどんな機体なの？ミグ23はミグ21の後継機として開発された機体。大きな特徴は可変翼を採用してるところかな。可変翼、西側ではトムキャットやトーネードが有名ですね。特にトムキャットはコンピューターによる自動制御によって旋回性能を向上させるようだけど、ミグ23は手動制御のようで、主に離陸時に翼を広げ短距離で離陸することを目的としてるみたいね。当時は飛行場を攻撃破壊された想定で V トールや S トール性能が重視されたのね。長谷川のミグ23はミグ 23S として発売された。今回のチェコ空軍の特別マーキング限定品は S が消えてる。 S 型は最初期の量産型ですね。長谷川はこの後に戦闘攻撃機のミグ27もキット化している。ミグ27の方はまだ定番品なんですね。こちらの販売時期はいつ頃ですか？長谷川コンプリートワークスによると1977年に発売されたみたい。翌年の1978年にミグ27も販売している。なるほど。他メーカーの動向は？はい、時系列で説明しますね。お願いします。どうやら1977年に発売された長谷川が最初みたい。このキットは1978年にミニクラフトに OEM 提供されたみたい。この頃の長谷川はミニクラフトと提携していたので、1980年にはエアフィックスからも発売された。こちらも1982年に MPC に OEM 提供されたみたい。そして1985年にアカデミーからも発売された。長谷川のミグ27パッケージイラストを左右反転させた感じですね。このキットは長谷川のオマージュなので、アカデミーとの比較も後で行います。長谷川とアカデミーで同じ機体は疑惑に関しても検証ですね。そして1986年にはアカデミーの OEM でミニクラフトから発売された。ミニクラフトって長谷川版も出してましたよね。続けます。1992年にはお国元のズベズダから出て、1996年にイタレリに OEM 提供された。同じ年にはエアフィックスの OEM でエレールからも発売された。ふむふむ。2011年にはウクライナのアートモデルから複座型が出て、チェコの RV エアクラフトから MF 型が発売された。その後2015年にチェコの KP モデルスに OEM 提供された。最後は2023年でウクライナのクリアープロップから発売され、2024年には ICM からも発売される。後半は旧共産圏のメーカーが多くなりましたね。パッケージイラストは写真なのだ。デカールガエの限定品でチェコ空軍のマーキングとなる。派手ですね。一応旧パッケージも説明すると、編隊飛行するミグ23なのだ。迷彩塗装がいいですね。では中身を開けていくのだ。グレーのランナーが3枚、透明パーツが1枚。デカールは1種類。組み立て説明書なのだ。塗装図、マーキングは1種類。チェコ空軍のスペシャルマーキングとなる。なるほど。部品点数は55点。72分の1。ジェット戦闘機にしては平均的構成ですね。では近弾の比較をします。アカデミー版との比較ですね。まずパーツ B に関してですが、筋彫り用モールドになっている以外ほぼ一緒。パーツの位置も同じですね。それでパーツ A とパーツ C の内容をミックスしてるのがこのパーツ。2枚を1枚に収めてるので微妙に位置が違うのですね。位置は違うがパーツの形はほぼ一緒です。代わりに筋彫りしてくれて助かるわーって感じですね。では気を取り直して、長谷川72分の1ミグ23フロッカー B の仮組みを始めるのだ。最初に操縦席なのだ。ふむふむ。操縦席は座席とケーキパネルを含めて3パーツ構成。ケーキパネルなどはデカール表現となっている。操縦感もないのですね。それは後からわかるのだ。座席床は全足5パーツも兼ねている。パイロットはついているんですね。パイロットがついていると飛行状態でも作っても良いと感じてしまう。次はエンジンですね。と言ってもエンジンノズルのみなので、
この時点では切り出して終了。次はエアインテークですね。エアインテークは左右それぞれ3パーツ構成。接着前に塗装した方がいいかな。クリアパーツも組み込む際に接着となるみたい。次は主翼と胴体なのだ。いわゆるしの字ですね。最初に胴体全部の組み立てとなる。MiG-27 とのバリエーション展開で胴体全部が分割されているのね。胴体全部は左右分割で2パーツ構成。操縦席を組み込んで接着となる。当然操縦席の塗装は先にしておくべきね。さらにレドームの中に重りを入れる。重りは 1g ね。胴体全部のモールドはどうでしょうか？胴体全部は凸モールド表現。情報量としては少ないイメージかな。冷戦下でのキット化なので詳しい部分は表現できてないのかもね。次は胴体後部と主翼ね。胴体後部は上下分割の2パーツ構成。稼働する構造の左右主翼を挟み込んで接着する。主翼には削る部分があるようね。主翼のモールドも凸モールド。噛み合う構造のため左右どちらを動かしても同調する。次はエアインテークの接着ですね。先に切り出したエアインテークを接着する。次は尾翼ですね。水平尾翼はそれぞれ1パーツずつで胴体に差し込む。ここはいつものように簡単ですね。垂直尾翼は1パーツ構成。胴体に差し込んで終了。ここでエンジンノズルも取り付けね。ベントラルフィンもここで取り付ける。これは飛行状態では垂直に取り付けて、中期状態では横に倒して取り付ける。次はクリアパーツや足回りなのだ。ふむふむ。キャノピーは2パーツ構成となっているので操縦席の開閉選択ができる。透明度も問題なしね。次は足回りですね。まずは左右主脚。主脚は左右それぞれで4パーツ構成。この他に胴体に接着するカバーもあるのね。次は前脚部分。前脚は3パーツ構成。なんとこの前脚の出っ張りは操縦管だったのだ。これは意外な構造ですね。こちらも胴体に接着するカバーがあるのね。最後は武装関連。ふむふむ。胴体下部に 23mm 機関砲を取り付ける。おそらく R13M を2発吊り下げられる。なるほど。主翼付け根には R23R と R23T 空対空ミサイルが左右それぞれ1発ずつ取り付けられる。その他気筒管やアンテナ類を接着ね。最後に総評なのだ。今回は長谷川72分の1 MiG-23 フロッカー B の仮組みレビューしたのだ。仮組み後の感想はどうでしょうか？可変翼機バリエーション転換用のパーツ分割とあり組みにくいかと思ったのだが整合性が良いこともあり簡単に形となった印象。可変翼のギミックもありますしね。その可変翼にありがちな胴体に隠れる部分があるのは塗装する際に面倒だなとも感じた。可変時の干渉で塗装も剥げることもありますしね。最近のキットでは後で取り付けられるような工夫がある部分かな。まあ古いキットなので。とはいえ鉄のカーテンでなかなか見えてこない旧ソ連戦闘機を商品化できたことはすごいことなのだ。長谷川は MiG-25 の成功で味を占めたのでしょうね。ではでは動画を最後までご視聴していただきありがとうございますなのだ。チャンネル登録と高評価をお願いしますなのだ。次回以降も飛行機プラモデルのレビューを続けていくのだ。ではバイバイ。